じゃあ、谷さんちょっと今日ははい。お願い事があってちょっなんだろうと来てもらいました。はい。でここに今僕の自分で組み立てたプラティパスがあるんですけど、なんかちょっとポジションがしっくりきてないなと思ってるんですよ。でというのも自分で組んで乗ってる分には全然なんか気になってなかったんですけど、ある日谷さんの組んだリベンデルに乗らせてもらった時に、むちゃくちゃピタッてきて、あ、これがポジションが合ってることなんだっていうのに気づいたんですよね。嬉しい。でまあ体型も近いからだとは思うんですけど、それを知ってからこれに乗るとなんか違うなってなるんですけど、どこを直していいのか分かんなくて、そういう趣旨。はい。ということでちょっと今日は谷さんに僕のプラティパスのポジション出しをしてもらいたいと思ってます。なるほど。考えながらやっていい？はい。で多分なんですけど、まあ、体型が似てるっていうこともあって、で谷さんが思う乗りやすいっていう形にしてもらったら、自然と僕も乗りやすくなるんじゃないかなって思ってるんで、一回自由にいじってみてほしいです。なるほど。はい。わかりました。ちょっと難しいお題ですけど。やってみます。やってみよう。でちなみにこれサイズが55で、まあ 700C のモデルですね、に乗っていて、僕が身長172ぐらいで、サドル高が71.5 ぐらいでよく乗っていますっていう感じですね。それはリベンデル以外のチャリも大体もうそれで統一してて、で PBH が81.5 か、また下長さですねっていうのが一応基本情報です。なるほど。はい。近いですよね。これ間違ったことを言ったらコメント欄で指摘されそうで嫌だな。大丈夫です。僕が気に入るかどうかなんで、はい、大丈夫です。ありがとう。そしたら、まず言い訳からしていい？もちろんどうぞ。僕が普段このお客様のバイクとか自分のバイクとかで乗りやすいようにって気にしてることをこれからやるけど、多分全てのスポーツバイクには全然当てはまんないくて、多分サブちゃんの別のバイク、例えばブラックマウンテンのラカブラ乗ってるじゃんか、あれに同じことしたらおかしくなるっていうか、あくまでリベンデルとか、あとリベンデルじゃなくてもそっち系のポジション伝えいいのかな、あんまり前傾じゃなくて、お尻にもどっちんって乗っちゃうような姿勢の直立したリラックスして乗るバイクに限るっていう言い訳からしてていい？じゃないとなんか納得しました。イッシュとかウエンツに間違ってる谷さんって後で言われるの嫌だわ。一回またがっていいですか？ちょっとサブちゃん乗ってるとこを見ようかな。こういう感じですね。下視点で、これぐらい。なるほど。ペダルくるくる回せる？ペダルが一番遠い、一番下にして、かかとを乗っけてみて。かかと。これでもうツンツンです。ツンツン。ハンドルで一番握って楽なとこってどこ？なんか自然とここになってるんですよね。ちょっと前目がいいんや。多分この前のハンドルがちょっとフラット系の低いものを使ってた癖が残ってるかもしれないです。その時ってその同じステムだった？いや、ステムはでも変えてたんですけど、ちょいやっぱ低くはなってたと思います。そしたら手のことは忘れて、ハンドルのことも忘れて、腰の折り具合、一番このバイクでどのぐらいの腰折り具合で乗りたいか。一応目指すはこれですね。そのぐらいか。なるほどね。目指すはこれが自然とこうなっちゃってるんですよね、いつも。OK。ちょっとだけやってみる。そしたら楽しいなこれ。楽しい。もうこれもう本当正解ないし、俺の考え方で。もう大丈夫です。僕が谷さんのに乗った時に感動したんで、それになれば OK です。やってみるか。なんなかったら正直に言って。僕はまず、自転車ホイールとかクランクがくっついて、上半分を残り決めるぞってなった時に、やっぱ一番最初に決めるのは、お尻の位置。
だと思うから、ハンドルとステムはもう一番最後。まずはお尻、はい、でお尻の位置は2つ要素があって、はい、1個は単純に高さ、足の長さに対して、はい、適正な高さっていうのがまず絶対その人それぞれにある、はい、で同じ足の長さでもそれは好みだったり個人差があるはず、はい、なので測ったから絶対それが正解ってこともなくて、人による、プラスお尻の前後と角度、サドルのお尻の乗っかる角度も超大事で、もうステムハンドルの種類何つけようかなの100倍大事、こっちの方が、なのでまずはこのバイクに乗りたい姿勢で一番快適なお尻の位置から作るっていうのをやってみようかな。はい、もうこれもうどんどんいじっちゃって。もうどんどんいじってください。もう部品変えても大丈夫です。後で払ってね。はい、払います。で、なんだっけ。じゃあまずサドルの位置からやろうかな。はい、お願いします。サドルがさっきまたいでるの見て、だいぶブルックスがやれてて、角度がお辞儀しちゃってるのもあるけど、それは後ほどとして、高さからいこうか。はい、今 71.5 だよね。はい、谷さん普段はどれぐらいなんですか？僕は PBH83 で、はい、サドルハイトは70とか69、PBH から、だいたい13センチ引くぐらいが自分は漕ぎやすい、力が入れやすい、少ない力で進む。でリベンデルは一応PBH から、裸足で測ったまたした PBH から11センチ引いたのが適正で、この11センチ引くっていうのは結構ね、ロードバイクとかでもよく出てくる世界中で使われている基準だったりするけど、俺はそれ高すぎると思う。今 PBH81.5 から11引いたんだね。70.5、71.5、10センチぐらいか。センチぐらい、10センチ引いたぐらい、だから高めに、やや高めにしちゃってる感じですよね。そうやね、そうやね。これやっぱビンディングペダルでそのクリップシューズ履いてると、ビンディングシューズ履いてると多分これでちょうどいいんだと思うけどね。ちゃん昔ロードバイクだもんね。もうロードの時に覚えた数字でそのままやっちゃってますね。なので後でもちろん乗って微調整するけど、はい、一番最初に作る高さは 68.5 でいいと思うな。おお、結構下げ目ですね、僕の感覚からすると、これは自分ではしなかったと思います、多分。でも違うかもしれない。後で乗って決めようね。はい、あとそうだ、ブルックスどんどん沈むから、こうやって測ると間違えるから、指で押して測るのがいい。下がった位置で、なるほど、確かに。これ 68.5、で次に位置と角度、角度。ブルックスってこう新品だとこうだけど、やっぱ柔らかくなってくるとお尻が乗っかるところが滑り方向、前滑りになる。これってフライトサドルとか、フィジークサドルに置き換えると、ここの角度を確かにえらい前こんなスプーンにつけてるのと一緒だからね。確かに確かに。そりゃそうですね、ここで見ちゃうとダメなんです。そうだね、かといってこうたわんじゃったサドルで、ここをただやるともう前立腺超痛いから、サドルがここまでへこますとダメってことですね。そうだね。ちょっとテンション張って、張るか、ここ穴開けて縛るかして、このぐらいまで復活させた方が。復活させます。じゃあそれはちょっと後ほど縛ります。とはいえ、もう少し、今のこのサドルの角度だと強制的に前屈になるから、多分前のフラットバーの時はちょっと良かったのかな。そうか、それで自然と手が前に行っちゃうのちょっとあるかもしれない。持ちたくなるのは、滑ってるんか。理想的なのはこういう前傾じゃなくてこのぐらいで乗りたいって言ってたから、単純に最初は乗りたい姿勢とお尻の角度が辻褄合うようにすると良くなる気がします。良くなる気しかしないよ。このぐらいでもいいかも、最初は。後で試すけどね。でプラス前後の位置
はい、これは好みなんだけど、うん、俺はリベンデル、ちょい下げは後ろ目で、はい、他のバイクと違って、はい、自分のよりも前にあるクランクを、はい、上から踏むんじゃなくて前にこう蹴っ飛ばすなるほど、ポジションに割り切っちゃった方イが、カンベントスタイルの方が直立、こう前傾じゃなくて直立した時はこうなってると、はい、クランクも自然と人間エルゴノミックだと思って、はい、ここにペダルがあるとこうやったら自然と足もこっちのもの方がいいじゃん。はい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 。でも今からやりたいのはこうだからこっちにあった方がいい。確かに例えるとなんかボート漕いでるみたいな感じになりそうですよね。こういう力が入れやすいっていう。あのボートもボート漕いだことはないんですけど、俺もあんまないんだイメージでは想像するに、想像するにボート漕いでる時も前屈でボート漕ぐの大変じゃん。そうですよね、こんなくの字になったら、はい、だから起きれば起きるほどクランクは前の方にあって、なんとなくでもイメージできました。でさっきのこのお辞儀サドルだと真ん中乗ってたと思うんだけど、はい、こうすると自然と B17 ブルックスの一番広いとこにお尻のほっぺたが来るでしょ、はい、するとお尻も痛くない。本当ちょっと確かめたい途中経過をチェックしてください。でこれもこの前お客さんに言ったんだけど、はい、横から見た角度とか、はい、見た目で決める方とっても多くて、ハンドルの角度とかもね、はい、なんかどことどこを平行にしたいとか、地面とどこを平行にしたいとか言うんだけど、サドルの角度は目じゃなくてお尻が知ってるはずで、はい、目で決めるもんじゃなくてお尻で決める方がいいし、じゃあもう座った本当感覚でそれを信じて決めるっていう。これ嫌われそうやな見てる人いやでも大切です。本当に自分の先入観でそれって思ってやっちゃってる、まさに今僕がそうで気づけないんですよね、多分それに。まあ、やってみてねやっぱり違うなで戻すのも全然いいと思いますけど、一回やってみるのは本当に大切だと思いますね。ハンドルの角度は手のひらに効くべきだし、なるほど。サドルの角度はお尻に効くべきだな。自転車と会話してますね、やっぱり。お尻とね。お尻と。ああ、どうですか。ブルックスリンチ持ってくる。はい。今ちょっと革のテンションを張って伸びたところを引き締めてもらってます。まあ一旦これとしよう。はい。サブちゃんが乗るのは最後の、はい、最後にそうしようか。もうピタッて決まってほしい。プレッシャーやな。一個一個確認して。ちょびちょび決める。まあ一応最後に乗らせてもらって微調整ぐらいがいいなと思って。じゃあもうちょっと保険と。はい。僕本当に谷さんの組んだ自転車が僕のために組んでるんかなぐらいぴったりくるんですよね毎回。プレッシャーやな。サイズが合うフレームに関してですけど。あれか、車体の撮影してくれる時に。そうです。撮影行くたびにロケ地までまあいろんなメカニックのみんなが組んだの乗らせてもらう中でもまあ本当体型近いっていうのがあると思うんですけど、気持ちいいんですよね。すごい乗ってて。リベンデルに限りだな、自信があるのは。まあでも確かにリベンデルが多いですね。部品1個も変えてないけど、はい、乗りやすくなったって言ってくれる人はめっちゃいる。めっちゃ嬉しいそれが。でも本当にあると思います。そのおいいんじゃない。まずサドル高さと角度で足とお尻の位置関係と、はい、乗りたい姿勢にお尻の角度がなった。はい。続いてが、はい、ハンドルの高さと、はい、グリップの位置って言った方が分かりやすいか。理想の位置にお尻があって理想の姿勢をとって、はい、自然と手を下ろしたところにグリップはあるべき、はい、つまりぶっちゃけステムが長いと。あ、確かに僕多分ね、この前のハンドル何だったかな、
その時のステムをそのまま使ってハンドル何回も変えてるっていうのもあるかもしれないですね。ここら辺が持ちやすいんだっけ？そうなんかドチンって座るとここ足りなくて、でも走り出すとこっち持っちゃってるみたいななるほどね姿勢になるっていう、一番握らなきゃいけないとこ握ってないみたいなそこにグリップがある状態になってます。ただもしかしたら、はい、これがチョコバーでしょ。はい、でこれより 2.5 センチ長いのがビリーバー、はい、もう 2.5 センチ長いのがトスコバーか。だかならるほど。指3本分手前にしたいんだったら、はいトスコバー、はい、指1本か2本ぐらい手前にしたいんだったらビリーバーにすべきなるほど。やね。かステム短くするか。短くするか。なるほど。そうだね。一応今僕がうん近づけようとしてかっこいいなと思って見てるのが、グラントさんのシェビオット、水色のやつ、はいかっこいいね。あれがかっこよくてこのハンドルに変えたんで、できればこのハンドル残しがいいなって感じなんですけど、なるほど。それよりこっち長くする方がいい、簡単ですか？ステム短くしても、はい近づけるというのは大正解だと思う。よく俺がはい、ハンドルとか自分のバイク変えたり、お客様が今アルバトロス乗っててトスコバーつけたいんですって時に、はい、よく使う計算式があって、はい、これも厳密じゃないからロードバイクとかに応用しないでほしいんだけど、はい、そのフレームの水平トップチューブのはい、数値足すはい、ステムの長さはい、を足すのね。はい、で多分ブルーラグのオンラインストアのリベンデルのハンドルのスクロールして下の方に商品レビューみたいなのあるじゃん、はい、あそこに俺が一覧貼ってると思うけど、はい、ここ足すステムの長さ引くはい、スイープバックの量、はい、まあこれが615だとして615足す、これステム120かな、 102です。なので700、735引く260を、はい、例えばこの状態が快適だとしたら、はい、その数字をもう携帯のメモに入れとく。覚えた。なるほど。それは俺コクピットって呼んでんだけど、はい、サブちゃんのコクピットは何ミリですってやっとけば、ハンドルは決まってるけどステム長さが分かんない時もそれに代入するとだいたいそう合うつければいいステムが分かったりとかで、この数値も覚えておくとビリーバーつけたい場合はステム何センチがいいかが出るっていうね。確かにちょっとオタッキーすごい。俺490なの。あ、なるほど。理想のコックピット値がでサブちゃんも近いはずなんだよね。体格がほぼ一緒だからね。これは極秘レシピですね。普通にブログに書いてるけど普通にブログに書いてるんで見てください。見てください。ブログも楽しんで見てください。どうする？変えちゃう？一瞬でいける？いいですか？ 5分あれば。じゃあやりたいです。 OK。 すみません、これ外しておきます。メモにはい後でスクショも出せる、メモにリベンデルコックピットメモおこれいつでも出せるようにしてあって俺のコックピット目安があってで過去乗ったバイクが何ミリステムで3ちょっと近かったとか残してあるの。すごいこれ。これをでこの数字と自分の体格把握してると、はい、この人足の長さ俺と一緒だけど俺より背高いから俺よりプラス10だなとかざっくりそこから目安で前後させるんですね。と一発本番でステムの長さをバッチリですって言ってもらえる率が超上がる。すごい。4級狙おうかな。サブちゃんはロードバイクとかドロップバー慣れてるから、とはいえ俺よりかは前屈大丈夫なはずなの。なので確かにちょっと癖的にそっちの方が好きっていうのはあるかもしれないんで、物足りなくなっちゃいそうですね。多少前に出てもいけそうな気はしでプラッティの50が615だから615、引くチョコバープラマイナス210、405。じゃあこの秘伝のレシピが見たい方は谷さんまでってことで内緒にしとこうかな。そうしようかな。ステム80か90。お、じゃあ30ミリも長いのを使ってるんですね。30ミリもっとか40ミリ。さっきのこれが辻褄合うよね。確かに40ミリ50ミリ下がるってことはバッチリになりそう。どうする？80か90か、はい、ちょい近かちょい遠いかを
選べるけど80にしていいですか？グイッと短くしてみる。はい、OK。80にするはいと多分ここ快適、はい、でもスポーツバイク乗り慣れてるお客さんだと絶対ここ持つから、その時となるにとちょっとこいつが邪魔。80ミリお待たせしました。うわすげえ早い。おお全然違う。全然違う。これは相当間違ってましたねこれは。見た目もかっこいいね。そうですね、あのシェビにも近づきそうなね、あの感じ。まず角度がリラックスして乗るってことは、自然体、体が無理してない状態に近いものにしたいから、これハンドルだとして、この骨格が、どうやっても小指と親指の位置関係は、どうやったって親指の方が上にあるに決まってるの。どの高さのハンドルであれ、親指の方が低くなるのってもうこの位置、この位置にハンドルがあったら親指の方が低くていいけど、絶対に親指よりも小指の方が下であるべきっていうのを前提で、後でまた乗ってやるけど、今ちょっとこう地面に対して水平気味ぐらいなのを、でスタイルとしてね、クルーザーのスタイルでこういうのもなしじゃないよ。そういうバイクだったらね、ジャムバーでこうやってさクランカースタイルで組むとかかっこいいし、今回はリラックスだから、ちょっと下、でおすすめはもうさっき決めたお尻の位置は理想になってる系よ。誰かに手伝ってもらって、ここを本締めせずに動かせる状態にして、一番自分が手を下ろしてきて、自然と手のひら、力がどこにも入らないみたいな、ここの角度に近い。でわざと決まりかけたら行き過ぎてみて、あ、行き過ぎたを感じて戻して、確かに自然な位置が出そうですねそれは。で一旦仮で固定しちゃう。これ最後違うかもなで終わることもあるってこと？いやまあありえますけど、そんなことないと信じて今続けてます。それ神回だな。こんだけやっといてあれさちょっと違うかもしれませんね。もうでもほぼほぼですかこれで。で高さ、そうか、高さも角度、高さで角度に戻るみたいな感じ。何度か行ったり来たりする感じですね。高さこそ、高さむずい、人それぞれだし好みだし、一応グラント信者としては、グラントさんも方便で、高ければ高いほど物は近くなるっていうのがあるんだけど、それって自転車にこう垂直に乗るわけじゃないじゃん。でどうやったってこうじゃん、直立ポジションとはいえ。だから一概に言えないんだけど、まずは高めで、高くなるとこのヘッドチューブ角によって近づいていくっていうのもある。あと手はこっから生えてないからね、肩は上にあるから、肩に近づけば近づくほど近くなる。でこれも目安だけど、お尻よりも手のひら1枚2枚上ぐらいから乗ってみて、高すぎたらだんだん下げていく方がいいと思うな。どっちんスタイルだから。で高さが変わると、さっきあんだけやった角度がちょっと変えたくなるのは別にいいこと。なるほど。またもう少し下げたりとかもありえますよね。よくなる。よくエルゴ形状って言うけど、手のひらとグリップがエルゴなんじゃなくて、体全体と自転車全体が、そうですね。一部分ずつ見ても仕方ないってことですね。全部がそうだね、ピタッと。それなんですよね。多分谷さんの何度も言いますけど、ハードルを上げといて最後に本当にピタってきて、一瞬なんか
なんていうんですかね、本当無意識で自然に何十メーターか走ってふっと気づくんですよね。めちゃくちゃぴったりやって振るな振ります振ります振っね。ちゃいます。それが何度もあるんで多分本当に合ってるんだろうなって思うんですよ。振りに聞こえてきた。最後おもろいぞこれで。あれちゃいますねーはどんどん声ちっちゃくなったらすいません。ね、したらそのままうわ楽しみやなこれ。ハードル上がりきってるな。見た目もかっこよくなってると思うんだよな。なってると思います。人まあ工学的になんか無理ない形になっていってるはずってことです間よね。リデンデルらしくなってってるはず。いやでも確かにかっこいい。まああのシェビーにはまだまだ及びませんが、シェビ味が出てきてシェる。ビ味が出てきてます。嬉しいな。あとなんや。あでも全然変わりましたね。変わったねすっ。ごい違う自転車になりました。で、はい、これが接客だったりお客様だったら、いさっきもちらっと言ったけど絶対ご提案するのははい、 「ロードも乗ってるっすか?」とかうん「普段ブラックマウンテンドロップ乗ってんすね」ってなると、うん自転車乗り慣れてる人って絶対にはいここ持ちたくなるから、はい、そうなんですそうよね。ちょっとなんか走りスピード出てきだすと自然と前のめりになっちゃうっていうのはあ自るんですよ。転車乗りの人はスピード出ないイコール乗りにくいだから、体にストレスがあることにも慣れてるから、絶対にサブちゃんは普段はこれで乗りやすいって言ってくれるけど、飛ばしての時にそうですね、気づいたその姿勢になってるんですね。でそれは悪いことじゃない、で、こことはいここが使えるバイクせっかくなったから、うんここフォアグリップって呼んでんだけど、はいフォアグリップを持ちやすくするべきだと思うの。はいはい、だから僕はこの組み方ではい、サブちゃんみたいなフォアグリップ使えそうな人はシフターの位置を変えるのを提案する。なるほど。いかに快適にストレスなくフォアグリップに手を落とせるか、やっぱここが当たるんだよね。これはチョコバーの限界で。なるほど。グラントさんの多分ここだったかな、シフターの位置。もしかしたらこっちかもしれないけど、いやグラントもここにシフターつけてんじゃんって言うけど、グラントさんねこの台座変えてんのよ。ブラグにも入ってきたから今度ブログ書くけど、はい、このアウターをこういう角度で逃がせる台座があってそれ仕入れたから、ここにもどうしてもグリップ握ってる時にシフター触りたい人はその台座買ってもらえばこう逃がせる。なるほど。もしくはもう前に持ってきちゃうってことですか。そうだね、今回はその台座は間に合わない簡易なから方法で一旦やっていただいて、乗りやすさ重視でシフターをフォアグリップを邪魔しない位置に変えちゃうで。チョコバーだったらこの辺がかっこいいやな。これは良さそう。でも絶対僕本当にそこ握るので、ありがたいです。後でしれっと元に戻さないと。でよくここにバーテープ巻くやつも、あれも飾りでも格好つけでもなくて、そこを握る、ここ持つからあった方が汗で滑らないし、冬冷たくないということやな。おー、変わったな。変わったな。別物ですねこれは。これちょっとサブちゃん乗る前に言って最後の図工があるかもしれない、ね、それもちゃんと放送しよう。嘘偽りなく、はい、会う人と会わない人がいる、いやでもこれは楽しみだ。期待しちゃう。いや完璧だと思うな。お、完これはいいぞ。知らないよ、ライドとかで知らないサミットも行くんだったら完璧だと思うサミットの距離。サミットじゃあこれでもう一旦 OK ですか。 OK。強いて言うなら FD をつけなさいとか、小言はあと100個ぐらい言おうと思えば言えるけどじゃあ一旦ポジションとしてはまたがらせてもらっていいですか。いいよ。緊張するな正直に言ってね、はい、考えてね、すぐ直すから工具あるから。よし、これですやらせていや今のは確かにちょっと嘘くさかったですけど、本当にここに体重ちゃんと乗ってるのに
まあ、こっち持ちたくなるみたいな感じがなくなりました。本当で足りてます。嘘はバレるよ今のいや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 本当です。だからちょっとでもこれでしばらく走らせてくださいって感じですね。ちょっと乗った感じ。はい。乗って直す時俺にやらして。なんか勝手に変わってると傷つくから。一旦これで全然本当にいいと思います。とちょっと乗ってみてね。はい。こうやって見るとステム70節もあるぐらいだよね。いやそうですね。まだ来てもいいなって感じがしますね。そうだね。でなんであれだな。お尻下げてハンドル上げたのに、なんで前に体重乗せやすくなったんだろう。お尻の角度。ああそうか、角度が立ってるからか。前にこうつんのめっていくことじゃなくなって、ああでもそうっすね。上げすぎた？いやこんなぐらい。これぐらいあってもいいくらいだと思います。どうしたっていうとカメラつくか。でまあ高さはそう好みあれど、はい、上げすぎたかもだけど、いやでも大丈夫です、握りやすくなりましたし、ちょうど手に乗せれるんですよね多分。いやとってもわかんない。しかもまあシルエットとしてもかっこよくなった気がするんで、その満足度もあります、ありがとうございます。こちらこそ多分いいと思う。めちゃめちゃ勉強にもなりました。はい。よし。じゃあちょっとこれでしばらく撮らせてください。正直に感想してて。はい。ちょっとまた乗ってからの感想と。そうやね。はい。サドルもやっぱもう圧倒的に座りやすくなったな。逆にこんな角度でつけて、はい。ゲットアラウンドバーで前傾とかやったら前日正確になっちゃうけど、確かに。この角度が正しいんじゃなくて、この角度にするならこのハンドル1セット両方変えないと辻褄合わないですね。全体、以上ですね。以上。はい、ありがとうございます。じゃあこれでちょっとはいしばらく乗ってまた相談したいと思います。了解。この秘伝のレシピは見たい方は谷さんに相談してください。はい、直接。もしくは昔のブログに書いてあるブログも読んでください。はい、読んでください。はい、以上です。ありがとうございました。失礼いたしました。はい